いいね。私たちは八木山といえばここ八木山ベニーランドにやってきました。ベニーランドはいつ来ても楽しいけど、秋の行楽シーズンに来るともっと楽しいらしいよ。え、なんでだろう。今年50周年を迎えた八木山ベニーランドで楽しめる秋の行楽とは。こんにちは。こんにちは。あ、こんにちは。いらっしゃいませ。今何をされてたんですか。はい、芋煮会の準備をいたしておりました。芋煮。秋の行楽の大定番芋煮会が八木山ベニーランドでも。しかも食材から道具まで一式揃っているから手ぶらで来ても大丈夫。今日はちょっと雨が降ってるんですけど、雨でもできるんですね。雨の場合はこの軒下で、晴れてる時はですね、はい、あちらの屋外の会場になります。ありますね。しかも駅から近いですから、地下鉄で来てそのまま手ぶらでできるってすごくいいですよね。言葉通り手ぶらでやってきた2人もそのまま芋煮会を決行。火起こしや調理は自分たちでやるので、芋煮会の醍醐味を満喫できます。暑いと思うよ。うん、暑いけど美味しい。美味しい。美味しいです。はい、ありがとうございます。しっかり火も通ってるし、お味噌の味もついてます ね。ついてます、ついてます。はい。その頃熊谷は、あー、ちょっと早い早いこれお客さん乗せれないよ。今年の春、八木山ベニーランドに登場したキッズトレイン東西線。警笛を鳴らしたり、スピードをコントロールしたり、大人も子供も楽しめる人気の新アトラクション。